も泣かずに笛を吹け。ピヒョロケロケロピヒョロロン、ピヒョロケロケロピヒョロロン。デメタンとラナタンの二人はこの虹の池から悪を追放し本当の美しい池にするため努力しようと誓い合ったのです。しかしおっとこの野郎やめてメジャール、やめさせてお願い。僕じゃ無理だなこの野郎、アマガエルの癖しやがって、トノサマガエルのお嬢さんなんてあそこでやがって、こうしてやるわ。こら、悪どめ。イボキチ、よくもやったな。大人なんかにはガキ大将のイボキ様は負けねえぞ。この牛がいるべ。まだ来るか。さっきのガキか。僕手伝ってやろうか。バカだれ、大の男がおめえみたいなガキに手を借りられるか。いいよ、手伝うよ。ほれ見ろ。おじさん顔に似合わずいい人なんだね。バカだれ、当たり前だ。までついてくるつもりなんだ。日が暮れるぞ、帰れ。おじさん気が短そうだから心配なんだよ。くだらねえことを心配するな、ガキのくせに。どうしたの？いやな、俺にもおめえみてえなガキがいてな、
おめえと同じことを言いやがった。信じめやがったかな。寂しいんだね。バカだね。男が寂しいもんかい。それあ、うん、うわーい、高いな、すんごいや。小僧、おめえの父ちゃん可愛がってくれるか。頼りねえ返事しやがって。男なら、はいって元気よく答えろ。はい。バカだれ、声が小さい。はい。ん？何がおかしいんだ。だってさ、何でもバカだれ、バカだれって。ああ怒っちゃうよ。おっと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 。よし、しっかり捕まってるんだぞ。それ、行くぞ。よっ。はい。よっ。どうした母さん。この池を出ていくなんてデメタンがうんと言うかしら。私たち逃げていくようでデメタンを言い含める自信がないわ。子供の気持ちなんてすぐ変わるもんだ。わしたちは逃げ出すんじゃない、新しい池を探して旅立つんだ。デメタンのためなんだよ。しっかりしろ母さん。そうだわね。デメタンのためにもっと住みよい池を探しましょう。デメタンのことなんか忘れなよ。あんなアマガエル、動きは鈍いし、頭は悪いし、いいとこなんか何にもないよ、ラナタン。デメタンのこと悪く言わないで。へえ、そう。この池から出ていくやつのことなんかどうでもいいけどね。え？なんだ、知らなかったの？あいつのうちじゃ、もう出ていく準備をしてるんだから。ああ、ここまで来い。来かい。バカだれ、こういうふうにやるんだ。うまいな、父ちゃん。ちょっと呼んでみたかったんだよ。バカだれ。おめえにはちゃんとした親父があるんだろう。それなのに人を父ちゃんなんて簡単に呼ぶんじゃねえ。間違ってしょうがねえじゃないか、本当に。ごめんね、おじちゃん。まあいいから早く泳いできな。うん。今度おめえに息子のつけてた木の実のお守りをやるよ。本当？そのお守りをつけてるといつかおじちゃんみたいになれるんだね。こんな怖い顔になりてえか。うん。憎めねえな、おめえは。やい、ババア。勘弁してください。わしはこの池で生まれたんじゃ、この池で死にたい。もうそう長いことはないんじゃから。やかましい。この池は養老院じゃねえんだぞ。働きもしねえ奴をこの池に置いとくわけにはいかねえんだ。それとも死にたければ今ここで殺してやろうか。天太郎さん、天太郎さん、ちょうどいいとこ来てくださった。どうかわしを助けてください。お願いしますじゃあ。面白い。助けたければ俺と勝負しな。お父ちゃん、待ってくれ。わしはただ通りがかっただけだ。わしはもうこの池から出ていく。関わり合いになるのはごめんだ。その方が利口だぜ。あなたの母。うるせえ。貴様はビキスケだな。俺が相手になってやるぜ。この野郎、この野郎、やっかやっか、まだまだかっかっしょかっうわーかっか
ダメだ。おじちゃん、頑張れ。それよし、やっとわ。くそ、このお返しはきっとするからな。覚えてるよ。ありがとうございます。本当におかげで助かりました。じゃあ、いや、何さあ、早く帰んなさい。どうもありがとうございました。強いな、おじちゃんは偉いな。バカだれ、そんな大層なことじゃねえや。デメタン、いいか、間違っても今見たアマガエルのようなやつにはなるな。あんな親にはどうせろくな子はいねえだろうがな。ん、どうした。どうもしないよ。デメタン、自分の信じたことをやる強い男になれよ。代わりはデメタン。デメタン、もっと食べなさい。それじゃ大きくなれないぞ。卑怯者。何？卑怯者って言ったんだい。卑怯者？卑怯者とは何だ、デメタン。もう一度言ってみなさい。お父ちゃんは卑怯者だい。何を言うんです、父親に向かって。まあまあ、母さん。デメタン、いいか、お父ちゃんはな、お前の将来を考えればこそこの虹の池を出るんだ。みんなお前のためなんだぞ。そうですよ、早く謝んなさい。だからタニシのおばあさんを助けなくてもいいの。たった一人や二人の力でこの池が変わるもんじゃないんだ。この虹の池を出ていくと決めた以上は、お前がいくらダダをこねても絶対に連れていくぞ。この池にいればお前の仲良しのラナタにだって迷惑がかかるんだ、母さん。デメタン、私たちアマガエルなんですよ。どんなに背伸びしたってラナタみたいな殿様があるとは違うのよ、デメタン。さ、違うわい、ラナタだけじゃないや、男の約束だい。親の気持ちも知らないで。どんなに背伸びしたってラナタンみたいな殿様があるとは違うのよ。ラナタン、デメタン、虹の池を出ていくって本当なの？嘘でしょ？ね、嘘よね。どうして黙ってるの？本当さ。そんな、あなたは本気で。殿様ガエルが何だい、付き合ったの娘なんかと仲良くしてたら、ハマガエルの恥空時代。ひどいわ、デメタンがそんなことを。絶好よ。くれるって言ったっけ。おじちゃん家行ってみよう。おじちゃん、僕だよ、おじちゃん。いない。デメタ、何をしてる。もっと早く歩けないのか。いつまでくよくよしてるんだ。さあ、
元気を出してもっと美しい池を探すのよ。世話の焼けるやつだ。あ、ちょっと、なんだこんなところに。おお、ザリが犯人だという証拠は何もないし、これは迷宮入りじゃ、迷宮じゃ。はい、ごめん。だがまあ、これでビキスケさんは死んだ息子にも会えたんだしな。それに酒癖の悪いのも治るしね。おじちゃんの悪口言うな。おじちゃんがかわいそうだよ。どうしたんだ一体。デメタンがいないのよ。なんだって。一体どこへ。まったく世話の焼けるやつだ。デメタン。大丈夫か。どこへ行ったんだろう。責めてるのね。もっとデメタンの気持ちを分かってやるべきだった。これほどまでに。母ちゃん。デメタン。お父ちゃんは出ていくのをやめたよ。あなた。今度はデメタンに教えられた。本当は怖かったんだよ、お父ちゃんは。
だが、もう負けないぞ。みんなでこの池を本当の美しい虹の池にしよう。本当？バカたれ。お父ちゃんが嘘なんかつくものか。本当だ。お父ちゃんがバカたれって言った。バカたれって。力の強いやつだな。お母さんもいいね。私はもうみんなが幸せになるのだ。とうとう行ってしまったのね。あんなに楽しくハスの上で一緒に踊ったのに。争いは尽きないけれど、デメタン・ラナタンの強い心と愛があれば、平和はいつかはやってくる。二人の姿には何者にも負けない信じ合う心が通い合うのでした。アマタロウ一家にギャタたちの嫌がらせは続く。デメタンもお祭りの日の体育大会で三段跳びができず、散々意地悪をされるのです。必死に練習するデメさん、その前に突如現れる三将を。さあ、来週のケロッコデメさんをお楽しみに。僕はデメさん、ケロッコデメさん、ケロケロ笛吹くカエルのデメさん。あー、幅跳び高跳びカエル跳び、でんぐり返りもお手のもの。意地悪イボキチギアタモリクー。